こんにちは、ヒットルフィリップ太郎です。いつも動画ご覧いただきありがとうございます。ね、今回台風19号がね、なんか史上最強の台風みたいな触れ込みでやってきて通り過ぎていきましたけども、皆様はね、大丈夫でしたでしょうか？ね、ちょっといろいろ、災害に遭われた方もいらっしゃると思いますので、ちょっと心からお見舞い申し上げます。はい、私の方はね、都内に住んでますので、まあ、両親とかも含めてね、ちょっと無事だったようで、本当に良かったです。はい、という感じでね、まあ、ちょっとね、こういう災害とかも起きていますけども、まあ、ちょっとこういうタイミングだからこそですね、ちょっと普段のお話とは違う、ちょっとね、ちょっと未来予測的な話、ちょっとスピリチュアル寄りになるかもしれませんけど、まあ、ちょっと珍しくね、そういった話をしていこうと思います。で、そもそもですね、ちょっと私のね、親しい友人に、まあ、ちょっと占い師みたいな、ね、人間がいるわけですよね。私もちょっと彼の、言うことを聞いて、ちょっとね、今後、今こういうタイミングだからとかね、来年こうなってくからっていうね、そういった未来予測を聞いて、ちょっとビジネスをね、させていただいてるわけなんですけど、まあ、そのね、彼によると、まあ、一応彼もね、プロの占い師、ね、占星術師なわけなんですけど、このね、最近っていうのはすごく時代の転換点っていう話をね、彼がするわけですよ。なんかね、2020年の末っていうのが、なんだっけ、グレートコンジャンクションとかいうのかな。まあ、ちょっとね、詳しい方はね、またなんか、いや、もっとこうだよみたいな話をね、全然コメントしていただいても構わないので、まあ、私もね、その専門家じゃないのであれなんですけど、すごくね、時代の転換点がやってきてると。まあ、まさにね、そのね、江戸幕府みたいな、そういった何百年間続いた、すごくね、既存の権力が、まあ、ぶっ壊れてですね、まあ、新しいそのね、人たちが、まあ、その天下を取っていく、まあ、ペリーの黒船がやってきてじゃないですけど、まあ、そういう形で本当にね、これまでの既存の権力、貴族権益を持ってる人たちが、まあ、そのね、退場していって、まあ、新しいね、時代のリーダーたちがね、本当にね、力を持っていく時代だと本当に思うわけですよ。で、実際ね、まあね、令和になってからね、例えばそのジャニーズのね、ジャニーさんでしたっけ、が亡くなったりとか、本当にね、これまでの時代のそのね、権力の象徴みたいな人が、そのね、退場していって、まあ、それこそね、なんか N 国党みたいな、そのこれまでではね、考えられなかったような人がね、国会議員になって、すごく YouTube とかね、人気になってみたいな形でですね、そのやっぱりその時代が、そういった新しい風、新しいね、ものを求めてる時代だと思うんですよ。で、これは本当にね、素晴らしいことだと思いますね。まあ、今後ね、政治の話とかはどうなるかわからないですけども、僕もビジネスをやっている人間としてですね、そういった、そのね、これまで何かね、その、まあ、あざといじゃないですけどね、この情報コンテンツ業界とかコンサルティング業界も、まあ、詐欺みたいなというかね、本当に詐欺をやってるような人たち、会社もたくさんあったと思うんですよ。で、そういった会社が本当にね、その、まあ、潰れていったりとか、もうね、外にね、顔出しをしてビジネスができなくなったりして、まあ、これまでにすごくね、なんか、稼げていた会社っていうのが、その稼げなくなっていく。そして、僕みたいにですね、まあ、僕はね、新しい風、新しいね、リーダーだと僕はね、個人的に思っているわけなんですけども、そのね、僕はずっと本当に真面目にですね、やっぱビジネスってのは簡単なものじゃないと、簡単に稼げる方法はないぞと。で、だからね、コツコツ努力をしてね、素晴らしいコンテンツを、値段以上のコンテンツを提供して、本当に自分のファンを増やしていって、長期的なビジネスをしていこうってことをね、僕はずっと言ってるわけなんですけども、まあ、それがね、本当に報われると。それが本当にね、認められる時代になってきたなっていうことを本当に感じます。やっぱりその数年前っていうのは特にね、暗号通貨の時代、そのね、ビットコインがめちゃくちゃね、商品上がってみたいな時代もありましたけど、やっぱその数年前っていうのはその簡単に稼げますよと、何もしなくても簡単に稼げますよっていうのがすごくもてはやされた時代があったと思うんですよ。で、あの時代は私は結構悔しかったとね。その僕みたいにしっかりね、なんていうのかな、ちゃんと教えているビジネスとかマーケティングを、教えている、真面目にやってこうよって言ってるね、会社人間っていうのは、まあ、なかなかね、まあ、僕もまだ未熟だったとは思うんですけども、そうなんていうのかな、ビジネス的に、ね、そこまで成功できなくてですね、まあ、それよりも本当に簡単に稼げますよって言ってる会社がすごく売り上げがあってみたいな、まあ、そういった時代があったわけですよ。まあ、それが本当にね、僕は悔しいなと思ったんですけど、まあ、そこからね、数年経って、まあ、そういった人たちが全部消えていったと。ね、それで本当に、これからの時代、本当に信頼っていうのが大切です。僕もそれを本当に、いつも言っていますし、まあ本当にね、僕は信頼をね、一番大切にしているからこそ、まあ僕のビジネスもね、ありがたいことにお客様が増えて、売り上げが増えてね、まあ、本当に安定しているなと、ね、というのを、まあ、本当に感じるわけですよ。ですので、あなたもですね、もしあなたがね、これまでのなんか既存の権力じゃないですけども、これまでうまくいっていたけど、うまくいっていないっていうのであれば、やっぱその変えていかないといけないわけですよ。これまでうまくいっていたやり方っていうのはもう通用しません。どんどんね、
その新しいやり方がね、生まれていって、新しいメディアが生まれていって、まあ、そういったね、その新しいやり方っていうのがそのうまくいくわけですよ。まあ、それこそね、本当にね、既得権益じゃないですけど、まあ、既存のね、マスメディアとかテレビとかラジオとか新聞っていうのは、まあ、どんどんオワコンになっていくわけじゃないですか。ね、そのテレビで、そのちょっとなんかね、やらかした原因とか、オリラジの中田さんとかでしたっけ。ね、テレビあんまり出ない人間がすごく YouTube で成功してるってね、まあ、そういったこれまでのテレビの人たちとかも、その YouTube にやってきて、いろいろ試行錯誤している。まあ、その中でもね、うまくいってる人とうまくいってない人とか、いろいろあると思うんですけども、やっぱそのね、これまでね、芸能界とかもすごくね、厳しい世界で、なんか本当にね、その芸能事務所に入ってみたいな、すごく下積みがあってみたいな形で、まあ、すごくなんかね、トップに行くのが大変だったと思うわけなんですけど、まあ、そういったこれまでのね、なんかね、芸能界みたいなところに行かなくても、まあ、YouTube でね、YouTuber っていうね、人たちがすごくね、稼げて、ね、本当にね、その動画を出していって人気者になって、そこで広告費を、いただけてっていう形でね、まあ、すごくね、ビジネス的にも成功されているわけじゃないですか。まあ別に僕は YouTuber ではないので、別にね、そのなんか自分の、こういった動画にね、なんか広告をつけるってことはしないので、全然ね、ビジネスモデルが違うから。ただ、僕はね、本当にね、こうやって自分のビジネスがあって、それの宣伝のためにね、YouTube とかいろんな、Facebook とかバイタル使ってるだけなので、そのなんか広告収入目当てでね、こういった動画をアップしていないので、全然まだモデルが違うわけなんですけども、やっぱ本当にね、その、なんていうのかな、そのでっかい資本がないといけないとかね、でっかい会社に属していないといけないとか、なんかコネがないといけないっていう、まあそういったこれまでの時代の慣習とかが全部ですね、使えなくなってじゃないですけど、効果がなくなっていって、まあ、本当にね、僕みたいにね、小さくビジネスをやってる中小企業でも、まあ、本当にね、そのソーシャルメディア広告を使ったり、こういった動画をアップすることによってね、すごくね、ビジネスで結果を出すことができるって、本当にね、チャンスに溢れている素晴らしい、時代だと思います。だから本当にね、その200年に一度みたいなね、そういったね、世の中の変化、ね、新しいね、ペリーがやってきてるみたいなね、黒船がやってきている時代ですので、本当にね、これまでのね、うまくいっていた方法にあぐらをかかずに、ね、本当にどんどん新しいことにチャレンジしていってほしいなというふうに思いますね。で、僕もすごくね、海外にいつも行ってですね、いろいろ海外のツールとかね、すごく僕も活用して、僕のお客さんとかにも勧めているわけなんですけど、やっぱそれもね、すごくそういった時代になってると思うんですよ。まあ結局ね、皆さんがね、この YouTube もそうですし、Facebook とかね、Google とか Instagram とか、全部結局海外のものじゃないですか。だからそのね、みんなやっぱ海外のものをを使う、そこにお金を払うってことにね、すごく抵抗がなくなってきてると思います。で、これからどんどんね、AI ももっと進化していきますので、今、英語しかない海外のツールとかもね、どんどん日本語のバージョンとかもね、これからの数年間でどんどん増えていくと思いますので、やっぱりこれまではね、そのね、日本でツールを使ってる、オンラインマーケティングのツールとかを売ってる会社さんも、まあ、別にね、そのなんていうのかな、その日本のマーケットでね、海外よりは全然しょぼいツールなんだけれども、で、その日本のね、人たちは英語を使えないから、しょぼいツールでもね、お金を払い続けるだろうみたいなところでね、なんかあぐらをかいてたところは僕はあると思うんですよ。ね、日本のオンラインマーケティングのツールが全然しょぼいのね。だから海外のツールを使っていると、いや、こんなこともできるよね、こんなこともできるってすげえなっていうふうに思うわけなんですけど、まあ、僕はね、今そういった海外のツールをね、日本の企業家さんとかね、中小企業の経営者さんに紹介をしてですね、まあそれですごく結果を出している経営者さんもすごくね、僕のクライアントさんの中でも増えていますので、本当にさっきも言いましたけども、ね、これまでうまくいっていたぞとね、日本市場になんかね、その言語の壁に守られてビジネスをやっていたような会社がですね、まあ、どんどん言語の壁っていうのを乗り越えて AI とか技術の進歩でどんどんね、境目、国境がなくなってくるので、まあ、海外の素晴らしいサービスね、その世界規模でビジネスを展開してるね、そういった力のあるサービスがどんどん日本にも入ってきていますので、そのね、ビジネスとしてはなかなかね、厳しい時代かもしれませんけど、それは逆に言えばすごくチャンスがある時代ですし、で本当にね、新しい時代になっているなっていうのは、感じます。これからの時代はその信頼というものが大切です。すごくね、いろんな会社がすごくね、これまでいろんな広告を出して簡単に稼げますよとかね、すぐうまくいきますよみたいな、こういった、マーケティングをしていたね、それにね、その多くの人がね、まあ引っかかったというかね、お金を払った時期もあったと思うんですけど、まあ、そこから一周して、やっぱそのね、簡単に稼げるとか簡単に何がにはうまくいくっていうのはもう本当にうさんくさいなと、まあ、本当にね、ぜひあなたも何か嘘をつかずにね、マーケティング的にすごくもったりするんじゃなくて、本当にね、誠実にビジネスをしていく、誠実なメッセージをしていって、まあ、本当にね、簡単に何か結果をね、短期間で手に入れたいって、そういったお客様ではなくて、まあ、長期的にね、本当にね、長期目線で結果を出せる、そして真面目に努力をしてね、本当に
ね、何か労力をかけることを厭わないね、そういった素晴らしいお客さんだけを、対象にしてほしいなというふうに思います。ね、私もね、基本的にはちゃんとね、ビジネスをやられてる経営者さんっていうのが僕のお客様のほとんどですし、まあそういうね、経営者じゃなくても本当にこれからビジネスをやっていきたい、これをね、世の中に届けたい、売りたい商品があるって、そういったね、ちゃんと土台がある、ね、何をやればいいのかわからない、でも簡単に稼ぎたいみたいなね、そういった人は本当にね、僕はお客様として排除をしていますので、もしあなたがね、本当に僕のメッセージに共感していただいて、本当に誠実にお客様にしっかりね、勝たせるような、そしてお互いがウィンウィンになれるような世の中に価値をしっかり提供できるような、そして、ね、誰に言っても恥ずかしくないという、そういった、ビジネスをね、していきたいと、ね、していきたいと思うのであれば、ぜひ今後ね、僕からいろいろね、ノウハウとかね、メッセージを受け取っていただければな、というふうに思います。ということで、最後までご覧いただきありがとうございました。まあ、いろいろ台風の被害に遭われた方もいらっしゃるとは思いますけどもね、ぜひ困った時はお互いを助け合ってね、本当にコツコツ頑張っていきましょう。それではまた次回の動画でお会いしましょう。それぜひチャンネル登録お願いします。それではまた、バイバイ。